旅立ちへ参りましょう。Thank you.
ありがとうございました。続いてお送りします曲はファレル・ウィリアムスのハッピーです。今ではホンダのフリーダの CM でも使われているので、皆さん一度は聞いたことはあるのではないでしょうか。部員一同ノリノリで演奏します。それではどうぞ。70年代のヒットナンバーサタデーナイトです。日本ではビールの CM に使われたり、お笑い芸人のゴリさんがゴリエちゃんとしてカバーしたりしています。まさにブラスバンドの魅力が引き出される曲となっているので、皆さん楽しんでお聴きください。それではどうぞ。Thank you.
ございました。ここで広陵高校吹奏楽部の紹介を少しさせていただきます。私たち吹奏楽部は先月1月6日に姫路市民文化ホールにて行われました第30回定期演奏会をもちまして3年生が引退し12年生計59名で現在活動しています。今年度は今までよりさらに充実した活動をし皆さんに応援してもらえるような部活動を作っていきたいと思っています。また大会でもいい結果が出せるよう部員一同頑張りますので応援よろしくお願いします。ありがとうございます。さて次の演奏に移りたいと思います。続いてお届けするのはアンサンブルです。今日は厳選した3パートのアンサンブルをお届けいたします。まずはクラリネットのアンサンブルからです。それではクラリネットの皆さんよろしくお願いします。演奏するのはバタフライです。聴いてください。次はトランペットパートです。
私たちトランペットパートはビオタイジで演奏します。聴いてください。トロンボーンとチューバという楽器でディープパープルのスモークオンザウォーターを演奏します。金管アンサンブルをお届けしました。皆さんと楽しんでまいりました。演奏も早いもので、次の曲がプログラム上最後の曲となってしまいました。最後の曲は吹奏楽経験者の方は知らない人はいないと言っていいほどの大人気の曲、ラテンのナンバーでおなじみ T スクエアの宝島です。本日は最後までお聴きいただき誠にありがとうございました。では最後も皆さんで盛り上がってまいりましょう。宝島です。どうぞ。
皆さん、本日は寒い中ですね、最後まで、お聞きいただきまして、誠にありがとうございます。本当に寒いのでね、固まって、聞いてしまった状況で、このまま終わってはいけない、お客さんを返してはいけない、ここにいる部員たちはですね、実はそういう気持ちを持っておりまして、最後は一緒になってあったまって終わりにしたいなという思いでですね、アンコール曲あるんですけど、アンコールやってもいいですか？あー、どうもありがとうございます。すいません、申し遅れましたが、私、顧問の藤田と申します。どうもすいません、よろしくお願いします。それでは、最後になりますけれども、もう一曲、皆さんもよくご存知の曲、一緒に歌って踊って、体を動かして、あったまって終わりにしたいと思います。最後は皆さんご存知の USA で終わりにしたいと思います。よろしくお願いします。それではこの後も三井アウトレットパーク木更津でごゆっくりとお過ごしください。